おはようございます。ただいま京都に来てます。そうなんです。実は昨日から大阪の方に来ていて、で今日はね1泊2日で京都の方に来ました。昨日の夜に。で京都のホテルにまとまってるんですけど、さっき起きたところです。で今日はね京都観光をちょっとだけしていこうかなと思うので、その Vlog を撮ろうかなと思ってるんですけど、まずここのホテルがもうとっても良かったので今からねご紹介したいと思います。で今から朝ごはんだから、そこもね Vlog をね撮っていきたいなって思ってるんですけど、とりあえず私は起きます。よく眠れた。よし起きるぞ。よいしょ。髪の毛すごい。髪の毛すごいですよ。はい、まあいいや。とりあえずこのお部屋がとっても素敵なお部屋なので、今からねちょこっとご紹介しつつ準備したいと思います。着替えました。そして今からメイクします。ちょっとリップだけ乾燥してるから。もうねここのホテルが素敵すぎて最高なんですけど、ここのホテルの名前がねグッドネイチャーホテルだっけ、グッドネイチャーホテル東京っていうところに泊まりに来ていて、ここはオープンしたのが最近っていうか、まあちょっと前だと思うの、何年か前だと思うんだけど、その時からなんかねインスタで見てて気になってたんだよね。で、あこんなにいいホテル京都にできたんだ、京都行ったら泊まりたいなって私は見ていたところに、今回はもう京都に行くからには絶対泊まりたいと思って来ました。そうなんです。もうね私は最初に結構中庭の写真が有名だから、それを見て中庭に憧れて見てたんだけど、ここのお部屋の一室だけボタニカルルームっていうところで、でそこがね空いてたから予約をね彼が取ってくれて、あそしたらねすっごい素敵な部屋で、ちょっと後で紹介するんですけども、この辺に見えるかなチラチラ、まあ、とりあえずめっちゃ私の好みすぎて、あどんどんメイクしていきますそう私の好みすぎだもんね。昨日お部屋に入った瞬間最高と思って、なんかねすっごい落ち着くこの部屋、なんかね昨日の夜から自分のお家みたいにね感じるんだよね。なんだろう、植物が多いからなのか、部屋の配置とかソファーとかの感じがそう思わせてくれるからなのかわからないんだけど、とりあえずとってもいいお部屋なので、ちょっとまた後でねお見せしますね。で昨日は大阪の方に行っていて、大阪での撮影が終わった後夜にこっちの方に電車で来て、でここに着いたの9時ぐらいだったかな、だったんだけど、もうその後私京都がすごく好きだから夜の京都をお散歩したいなと思って、祇園の方とかその辺をお散歩しながら鴨川をちょっと見に行きながら帰ってきました本当にすごいこのファンデーションのカバー力、このマリリンさんのやつです。このビムっていうところの最高。ちょっととりあえず話したらねキリがないので、私話が長くなっちゃうので飛ばそうかなメイク完成後まで、今日はまだ Vlog を撮る予定があるからダメダメ、ここでね喋りすぎるとダメですよ。じゃあちょっとメイク完成後まで飛びます。バイバーイ、お楽しみに。こんなお顔なんですけど、私また一つ言うこと忘れてました。あの本当にまたねここのホテルのいいなって思ったところが、これはね結構あるとこないとこあるんですけど、そして私昔から言ってるんですけど、これですよこれ、じゃん。このついてる鏡以外にこうやって運べる鏡がお部屋についてることは素晴らしいんです。本当に私はこれが大好きで探しまくるんですよ、いつもホテルに入ってから。でないとこはないし、あるとこはあるんだけど、ここはあったのだからもう素晴らしいと思って。なぜかというと、この鏡とかこの鏡とかあるんですけど、光によってねめっちゃね逆光の時があるじゃん、メイクの時ってすっごいメイクしづらいから、これがあると自分の好きな自然光のところに持って行ってメイクができるから、もう私はこれが大好きなので、これもう最高です。女子を、ね、分かってますねっていう感じなんですけどっていうお話でした。はい、失礼します。
メイク完成しました。今日は黒い服なので赤リップにしました。で、式のヘアオイル使います。本日もこちらで朝用なんですけど、もうスタイリング剤としても使えるので最高なんです。これをこう使うだけでツヤっとまとめてくれるので、みんなからね、すごく使い心地がいいというコメントをいただきまして、私はもう毎日毎日嬉しいです。そのコメントが、昨日もね、大阪のロフトに見に行っちゃった。こんな感じですね。これ体にも使えるから、全然首とか腕とかにも塗って大丈夫で、私も乾燥気になったりしたらそこに塗ったりしてる。ということで早今日でも帽子かぶる予定だから、もうこんなもんで大丈夫なんですけど、とりあえずこれでね、朝ごはん今から食べに行きます。楽しみ、行ってきます。1階で上に参ります。よし、レストランに向かってます。朝ごはんをね、楽しみにしてたの。ワクワク。朝ごはんはね、ビュッフェ形式みたいです。今ビュッフェは言えなかったでもすごくね、美味しそうなものがたくさん並んでいて、いいですね、最高ですね。こんな感じです。じゃあいろいろ取っていきましょう。じゃーん、こちらが私の朝ごはんです。こちらが洋食になっていて、こちらが和食という、もう全部欲張りセットです。美味しそうですね、とっても。はい、欲張りセットをいただきます。そして彼のが、じゃーん、おしゃれな盛り付けですね。これは和ですね、これだけは。あ、本当だ、ここだけ和だ、こっちは洋か。洋、ここが和だ、これだけ。いいね。ここは、で、お米と味噌汁ですね、はい、それではいただきます。いただきます。いただきます。ポテサラはめっちゃ美味しいんですけど、ね、コーン入ってるポテサラ大好き。明太子やば、美味しい。明太子ほんと欲張りセットだ、私の。ここは普通にレストランなんで、夜ご飯はイタリアンのお店になるんだけど、ここも本当は昨日の夜来たかったんだけど、もう遅かったから昨日の夜はコンビニしちゃったよね、昨日どのくらい歩いたかって見てみたら、少し前に行ったディズニーよりも全然歩いてて昨日一日でめっちゃ歩いたね。2万歩2万歩すごい。大阪をぐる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 歩きました。どれも美味しい。ちゃんとさ、レストランの朝ごはんだから全部が美味しい。生ハム、いただきます。生ハム切った、あげようか、これ今でもスライスしてる。生ハムが極薄、美味しい。じゃあゆっくり朝ごはん食べていきます。店内の雰囲気はこんな感じです。とてもおしゃれな感じです。あ、私のフルーツとケーキを取ってきてくれてるいろいろ見て迷ってるわこんな感じでね、夜はレストランになってるから、ソファーもゆったりした感じで、グリーンカラーです。とっても可愛い店内で、向こう側にビュッフェがあるっていう感じです。今ホテルの中を探検してます。で、ここもすごい可愛い。ロビーにソファーがね、たくさんあって、で、こっちがね、後ろがね、受付のカウンターになってるんだけど、ここにも少しね、お土産っていうのかな、お風呂についてるシャンプーとかが売ってたりとかして、すごい向こうの方まで歩いてってる。可愛くないですか、ここの空間。ライトも可愛い、広い。で、私が言ってた中庭が向こうにあるんだけど、今日雨なんですよ。後で少しだけ撮ろうかなと思うんですけど、至る所に植物もあります。そっちは何でした？あ、それが全然わからんかった行ってみたものの、あら、なんか奥の方に続いてるけど。あ、そうなんだ、なんかホールみたいだね。なんだろうね。で、私がね、思ってたワッフルの朝ごはんの場所はこっちだったの。さっきいたとこと別でした。じゃーん、
素敵。そう、ここをインスタで見てたんだよね。よくない？この木のぬくもりといい、外のこの吹き抜け感といい。あ、オセロじゃない？オセロにもできるかな。できないね、こうなっても。あ、オセロできる。オセロじゃん、それきっと。おしゃれなオセロね、面白い。見てるかと思う。オセロすげえ、これそうでき剣だ。オセロだ、おしゃれオセロ。白黒じゃない、金と銀って。すごいね、カカオ煎茶だって。ここでも飲めるんだ、すごいね。外がこんな感じです。今日は雨だけど、昨日の夜は晴れてて、ここがね焚き火になっていて、とってもいい雰囲気でした。じゃーん。まあ雨もいいですね、雨の京都もいいですね。この空間、お部屋に戻ってきました。お部屋はこちらです。ボトニカのルームだけ一室なので、目の前に植物があります。これが目印。オープン。それではそれでは、本日泊まったお部屋のルームツアーをしたいと思います。まずこちらに玄関がございまして、入るとシャン、こちらに鏡がございます。そして反対側に行きますと、こちらは洗面所とお風呂ですね。で、こっち側におトイレがあります。トイレはとてもこのシンプルな感じになっていて、こちらに行きますと洗面所ですね。もうね、ここからも植物がいっぱいほら並んでいて、こちらもいっぱいあります。ね、ちょっと今ね、四季のね写真撮ってたから四季並んでるんですけど、こちらヘアオイルです。めちゃくちゃここに合ってる。で、ここが面白いんだけど、こんな感じで吹き抜けになってるので、閉めることもねもちろんできるので、お風呂の時はここ閉めてたんですけど、やっほー。はい、鏡になってます、縦長ので。反対側に行くとお風呂です。じゃーん。はい、こちらがお風呂です。で、普通にこういうシャワーもあれば、この上からスタイルのシャワーもあります。で、シャンプーとトリートメントの香りがとっても爽やかで、とっても良かった。そうで、ここはね、あのガラスだから、ここはカーテンとかないんですけど、ここを閉められる、そしてここも閉められるっていう感じです。で、ここにね椅子があるので、私ここでさっきメイクしてたんだけど、これもすっごく便利。ここの椅子というか台というか、すごいでしょ、植物いっぱいでしょ。こんな感じですね。はい、で、これが鏡、さっき使ってた鏡で、ここの隣に行きますと、ちょっと洋服がかかってるんですけど、クローゼットが結構広々とありまして、こちらがお部屋です。じゃーん、素敵、素敵すぎる。で、ちょっとさっき彼がめっちゃ綺麗にしてくれたんですけどここに昨日の夜こういう風に置いてあって、これね何かなと思って見てみたんですけど、まずね、お茶のセットがありました。ティーセット。そうで、ここになんかね、ウェルカムっていうお手紙みたいなものがあって、ここにね、チョコレートが入ってたの。なんかオリジナルチョコレートらしくって、彼が食べて、私がまだ食べてないので1個余ってます。で、まだちょっとお茶も飲めてなかったんだけど、こっちにもね、こんな巾着に入った、これもティーセットですね。すごい、ジンジャーレモン、スリープ&ドリーム、これはね、ケーマ&リラックスというね、この3つのねティーが入ってました。巾着も可愛い。これがね、グッドネイチャーホテル京都のマークの丸です。はい、で、びっくりしたんだけど、この袋何かなと思って見てみたら、見て、植物がね入ってるの、一つずつ。だからこれね、持って帰っていいですよということだと思うんだけど、びっくり、多肉植物、嬉しすぎてちょっと感動した。すごくないですか。もうこれ持って帰って育てるという、はい、家族が増えましたという感じですね。びっくり。これで、ソファーはね、こんな感じの四角いソファーになっていて、で、ここのソファーはグリーンで可愛いんだけど、めちゃくちゃ座り心地が良かったの。なんかすごく硬いんだけど、ハードな感じなんだけど、足を伸ばせてゆっくりテレビを見られて最高なソファーでした。で、こっちに行きますと、こんな感じでたくさんの植物さんたちがお出迎えしてくれていますね。そう、このね、ベッドの隣にあるんですけど、
このたくさん、もう上の方にもあるんですよ。天井の方にもかかっていて、大きな植物もねたくさんあって、もうめっちゃボタニカルって感じだよね。で反対側に行きますと、こんな感じでテレビと、あとまた植物があって、こっちスモークガラスになってるからお外はちょっと見にくいんですけど、お部屋全体的に見るとこんな感じです。もう最高、めちゃくちゃ素敵なホテルで、ここのホテルのもう一つすごいなって思ったのが、ここのねグッドネイチャーホテルは結構ねサステナブルを意識したホテルになっていて、初めてだったんだけど、よくアメニティでお部屋の方に歯ブラシとかヘアブラシとかシェーバーとかってもう置いてあるじゃないですか。なんだけどここはやっぱり廃棄っていうところにも気を使ってるから、必要な方は購入して部屋に持っていくスタイルになっていて、で私もヘアブラシと歯ブラシを購入したんですけど、一つ100円200円とかだったかな、とかで購入しました。だからやっぱさ、購入するとあ、じゃあ持って帰って使おうっていう気にもなるし、一回一回のねロスがね少なくていいなって感じたんだけど、そんな感じで配慮しているとってもいいホテルになっています。でなんか私が気になっていたワッフルもう米粉、違う米粉じゃなくってお米、本物のお米を潰してなんか作ったワッフルみたいので調べてて書いてあったんだけど、それをちょっと食べてみたかったんだけど今回は食べられなかったので、また今度の機会にチャレンジしたいと思って。ここのホテルはめちゃくちゃ良かったし、場所的にも四条河原町の本当中心のところにあるから、だから昨日すぐお散歩もたくさんできたんだけど、場所もいいからね、他の部屋もちょっと泊まってみたいなっていう大好きなホテルになりましたっていう感じのルームツアーでした。はい、ということで外に出てきました。今来てるところがこちらです。じゃーん、こちら清水寺門前商店街です。イエーイ、嬉しいここに来れて。で今からここを登って清水寺の方に行きたいと思います。嬉しい、めちゃくちゃ久々の清水寺。私はね今日胎動巡りをしたいの。一緒に行こう。うん、八橋が食べたくなっちゃうな。へー。あんま興味ないですね。うん、一応京都の方ですけど。そうですね。ね、そう。清水寺に着きました。素晴らしい、すごく修学旅行生が多いですね。中入ろっか。うん、ね、胎内巡りをしてきました。どうでしたか？すごい良かったです。あ、良かった。うん、なんか感じられた？何も見えなかったんですね。ちょっとまた後で感想を話します。八つ橋を買いました。帰りの新幹線で食べます。イエイ。取ったでしょ。私が来たかったカフェに着きました。こちらです。今からこちらで美味しそうな可愛いスイーツを食べたいと思います。行きましょう。これが私が食べたかった抹茶のムースです。かわいい。雲の形になっていて、上に抹茶のチョコレートで作られた葉っぱが乗ってますね。で私の方はほうじ茶にして、これでねほうじ茶を立ててからこっちのミルクに流し込んでほうじ茶ラテになるもので、小江さんのがアジサイセットって言って今期間限定でやってるやつなんだけど、柚子シロップになんかこのこれをかけたら、あ、こっちが言うつ、こっちな、なんだっけ。ごめんなさい、忘れてしまいました。アジサイって名前が良かったからな。ね、色もすごい綺麗だよね。そうそう、
ということで、いただきます。さて、こちらのムースはどうなっているのでしょうか。いきます。お、あ、こんな感じなのね。お、あ、だめだめだめ、危ない。いただきます。美味しそう。いただきます。うん、冷たい。アイスみたい。そうなの。なんかアイスみたいな冷たさのムースで、ふわっふわ。美味しい。見た目も可愛いのに味も最高で、なんかね、まだ見えてないんだけど、中に小豆が入ってるみたいです。まだ出てこないの。え、すごく美味しい。これさ、ちょっとさ、2人で1個ずつっていうの迷ったけど、全然食べられる。あ、出てきた小豆。すごく美味しい。これ全然食べられちゃう。めちゃくちゃ軽くって美味しい。ちょっとこれも立てていいですか。うん、ほうじ茶と抹茶を選べたので、ほうじ茶にしました。これをね、こう立てるみたいなんですけど、どのくらいやったらいいのかな。もう自分の好み。うん、立ってるの。うん、じゃあ入れます。おお、美味しそう。このくらいにしておこう。わお、いただきます。自分で作ったほうじ茶。逆だった。尖ってるわこっち。ちょっとまだプチマンですけど。美味しい。甘さがないんだけど、私甘さなくていいから。ミルキーで美味しいです。なんで笑ってるの。まずストローに弱から立ち直れてない。あるあるですよきっと。そうですね。最高の組み合わせ。抹茶とほうじ茶ってもうダブルで好きなものだから、幸せいっぱい。混んできた。美味しい？うん。疲れなのか甘いのが。うん。溜まってる。うん。すっきりしてる？あ、これがゆず。ん？下がゆずだ。あ、本当だ。本当だね。家で飲んでるやつ。ね。だから本当混ぜた方がいいねんけど。もうすっごい綺麗だね。おお、植物がぐるぐる回ってますよ。ジュースは回しすぎですよ。美味しい。ちょっとまだ飲んで。あ、なんで、なに、うん、美味しい。すっきり。なんかこれに入れたら色が変わるってさ。あ、言ってたね。うん、どんな色になるんだろうね。さっきね、体内巡りに行って、そのね、感想を話そうかなって思ったんだけど、一番最初に、小学生の時にお母さんに連れられてきた時にやって、すごいなんかね、感動したんですよ。そこからね、やるようにっていうか、入るようになったんだけど、みんなってあんま入んないのかね、清水寺来た時。全然混んでなかったし。混んでなかったよね。うん、でもすごい面白かったよね。面白かったね。もう本当に中は真っ暗で、もう体内を巡ってる感じなんですけど、うん、もう真っ暗すぎて光が一切なくって、でその奥に進むと一つ大きな石があって、そこで一つお願い事をしながら、こう触ったら願いが叶いますよっていう感じなんだけど、うん、中は3分くらい巡るの。3分くらいか、うん、でもめっちゃ暗いからぶつかりまくってて、浩平さんが。ぶつかってないよ。ぶつかりそう。ぶつかってたけど。行くとこ行くとこ壁があって、でなんか私が最初前を歩いてて、でジュリアの声の聞こえる方行こう。声だけ聞こえてくる、その前から。でそっち行こうとしたら壁にぶつかる。というね。俺がおかしいな。でもね、たどり着けたよね。でもすごくいいので、清水寺に行く方はぜひやってみてください。 あれが一番いいかも。よかったね。うん、行ってみてください。はい、清水寺に行ってから二年坂の方とか三年坂の方を歩いて、今祇園の方に向かってね、歩いてきました。で、こっちの後ろに見えるのが八坂神社なんですけど、そこから今祇園に歩いて向かっているところです。で、その祇園にもね、私が行きたいカフェがありまして、せっかくなのでね、そこも行けたらいいなと思ってるんですけど、まずはちょっとお散歩しながらうろうろしていきたいと思います。
こちら私が来たかったカフェが入っているビルです。こんな感じになってるんだ。全然カフェだけかと思ったけど、そんなことなくて、いろんなものがこの建物に入ってるんだね。じゃあ行ってみましょう。ちょっと入り口間違えてました。反対側でした。こちらから入ると分かりやすいです。じゃーん。こちらのね、とっても緑の綺麗なテラス席があるので、そこでちょっと美味しいドリンクをいただこうと思います。じゃあ入ります。ということで、素敵なテラス席に来ています。すごく良くない？めちゃめちゃいいですよねえ。大きい道路が目の前で、ちょっと車の音がするかもしれないんですけど、私は抹茶のソイラテにしました。さっきはほうじ茶だったので、小林さんはほうじ茶のソイラテのホットです。はい、はい、いただきます。優しい味わい、美味しい抹茶、優しい、体に良さそうな優しい、優しいね。で、デザートもまたまた頼んじゃったんですけど、私はソイアイス、ロニアイスだ、フルーツ添えということで、柑橘系のものが乗ってます。美味しそう。これさんはなんかチョコレートケーキ、ムース、チョコムースね。はい、いただきます。美味しい、豆乳だ、濃厚。うん、こちらは濃厚、しっとり、濃厚、しっとり、いいね。めちゃくちゃ美味しい。そう、ここのね、席をインスタで見てて座りたいなと思ってたら、ちょうど座れたからすごく良かった。でも雨やから一旦諦めたね。そうそうそう、諦めて店内かなって話してたんだけど、今日は全然降らなかった。次の機会ラッキーだね。素晴らしい、素晴らしい、これ素晴らしい。口癖じゃない、完全に口癖。自分で思ったの、言うたびに笑っちゃうから。素晴らしいっていいよね。いいよ、いい言葉。とてもいいってことでしょ。とてもいい、もうグレート、グレート。おいしい。じゃあ最後に京都を感じながらゆっくり食べます。はい、ということでカフェ出てきました。こんな感じの道のそばにあるんですけど、うん、晴れてる。そう、さっきカフェに入ってる時に雨降ってないと言いながら外見たら、めっちゃ雨ザーザーに降ってて、水たまりが見えなかったですね。ごめんなさい。めちゃくちゃ晴れてきました。ということで今から東京に帰りたいと思います。今日はね、一日は京都でね、いろいろ楽しんだんですけど、昨日はね、大阪に行ってました。で、その Vlog は多分1分前の動画で載ってると思うので、ぜひ見てください。ということで本日はね、こんな感じの京都 Vlog でした。また来たいと思います。次の Vlog もお楽しみにしてください。バイバーイ。